はい、ウボグリラスタジオです。今回もライフイズストレンジ2、ゲス選択縛り、極悪人縛りでプレイしていきたいと思います。前回はもうエピソード1が終わりましたね。素早く。パパッとね。では、続きからやっていきましょう。プレイせずに進める。クリスの話ですね、今の。クリスの話をプレイするか、しないか。まあ、いいでしょう。いやー、どんな展開になっていくんでしょうね。ゲス縛り、極悪人選択。いやー、楽しみだな。めちゃくちゃになるんかな。昔昔、これあれか、前回のおさらいか。さんと暮らす、あ、これ飛ばせへんのや。2匹の兄弟狼がいました。ちょっとカットします。幸せに暮らして祖父母に捧ぐ。何、右下のやつ何、今の何、祖父母に捧ぐって。アナ毎回出てきてたっけ。雪ですね。おお、びっくりした。マッシュマッシュルームが元気に動いてる。冬ですね。これね、余裕こくな。ちょっと前までは無理だったろ。超能力のトレーニングですね、これは。おお、やるねー。この能力をどんどん下水ことに使っていくよ。別のでやってみようよ。あんま重くないやつ、疲れてきちゃった。重くないやつやるか。マッシュルーム？マッシュルーム持ち上げてもらおうよ。じゃあさ、マッシュルームを浮かせよう。え、ショーンのバカ、怪我させたいの？いやいや違うって。まあやめとくか。ちさあ、あの石や。じゃあ、あげこの巨大な石を。どうだ。大きすぎるよ、あんなの無理。君ならいける。お前ならできる。俺を信じろ。体の力を抜いて。体の力を抜いて集中しなさい。君ならできる。これ結構重いよな、この石。絶対絶対ショーンより重いやろこれ。え、いける、頑張れ。いけるよ、君なら。おお。わ、すっげえ。できた。さすがだ。上手くなってきたな。ねえ、見た？記録更新しちゃった。マッシュ可愛いな。さあ次は？なんかあるかな？持ち上げてもらえそうなやつ。射撃場。なあ、そこの缶は全部まとめて浮かせられるか。もちろん、見て。お、手使わんでもいけるんや。いいぞダニエル。さあ、うまくなってきたな。この力で暴れようじゃないかダニエル。まだまだ序の口ってやつだ。楽しみやな。他のもやってみよう。いいよ、これで暴れさせるの。そう、なんかコーチみたいだね。雪合戦やるの？いや、新しい訓練さ、我が弟子よ。これを空中で止められるかな。いいか。いいけど、
僕に当てないでよ。前に青タンできたし。マジだよ。当たんねえよ。だろ？もう。マッシュルームに当ててみる？あ、強さを、投げる強さ。なるほどね。山なりは遅いんや。これ剛速球でいきます。マッシュルーム狙える。いや、剛速球で顔面狙います。くたばれ！ゴミ！よっしゃ！ショーン！下手くそ！当てないでって言ったじゃん、バカ！な、悪い。止められると思って。マジで。これが訓練だ、小僧よ。鍛えろ！うら！あ！やめて！ヒョン！何やる？仕返し。さあ、いい感じに仲悪くなってきたよ。すごかったぞ、お前。よくやったな。まあ、これじゃれてるだけか。だから態度直して。あ、ちょっと偉そうになってきてる。おい、まだ咳してるじゃねえか。治ってないんじゃねえか。言ったでしょ。大丈夫。え、これもしかして雪投げたから。疲れただけ。そっか。ごほごほしてんの。休みが必要だな。スーパーヒーロー君。素晴らしいね、君は。もう戻っていい？戻ろう戻ろう。戻る前に水汲んでこうぜ。話し合う？今日は頑張ったな、ダニエル。あ、褒めてんのね。本当によくやった。練習始めて数週間だけど。やるやん。どんどん進歩して。すげえよ。僕が最高だからさ。ほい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 。一緒に水を汲む。さあやるぞ。ヘリタンカー山火事の現場に到着。注水活動を開始するのだ。レンジャーディアス。レンジャーディアス。よくやった。超能力をどんどん使わせよう。トレーニングの成果が出てるみたいだな。ありがとう。水に触りたくなかったんだ。くっそ冷たいんだもん。どんどん使え能力を。あ、やべ。ごめん、クソとか言って。いえいえいえ、ここならいいよ。気にすんなって。誰も聞いてないし、好きに喋ろうぜ。やった。もうクソとか言いまくれ。どんどん変な方向になっていけ。この小屋ですね。あ、どこ行くの？罠。な、何？え、おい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 、ショーン見て、鹿がいる。え、殺せ殺せ殺せ、捕まえよ捕まえよ捕まえよ。空き家が見つかった、よかった。でもこれ以上長いはでき。目標確認、家に引き返す。はい、引き返します。何かあったの？罠。ダニエル？ダニエル？あ、いたずらする。おい、ダニエル、こないだ見たウサギ、ここに入ってったぞ。え、ウサギ見たい。いたずらしようぜ。うわ、手突っ込むん。くそてか、もう。あ、ドッキリ。騙されるわけないじゃん。ったく、騙されなくなってきたな。純粋なお前はどこ行った？あ、罠。チェックするの忘れてた。いいよいいよ、もう家の中入ろうぜ。雪だるまぶっ壊すとかないん？話し合うか。くそ、ぶっ壊せぶっ壊せ全てを。入るよ、オダニエル。マッシュ、かわいいな、マッシュは。寒い。そうだな、火を起こそうぜ。もう慣れたろ。ああ、うん、嫌な感じの咳だな。うん、大丈夫、ただの風邪だよ。今日はすごかった。レベルアップだ。うん、自分でもびっくりだよ。簡単になってきたし。
いいね。ショーン、ここお化け屋敷だよ。そんなことよりルールの復習が必要みたいだな。お、来た来た来た。偽ビラ出すなっつったろ。そんなんじゃ。いいよもう、ルール分かってるもん。じゃあ確認だ。第一のルールは、力は隠せだろ。いい、力見せびらかし。皿を回したらどうなる。みんな怖がる。で、怖がった人はどうする。警察呼ぶ。その通り。第2のルールは、ルールどんどん変えていきたいな。絶対に話すな。あ、変えられへんのか。いいぞダニエル、苦手なルールなのにな。うるさい。最後のルールはあれでしょ。ほら、頑張れ。なんや、危険を避けろ。危険から逃げろ。これが一番大切なルールだ。自分を大切にしろ。理由は、わかんない。この力があれば逃げる必要なくない。最後の手段。力を使うのは最後の手段だ。最後って、その力を使う以外の選択肢がなかった時だ。いいねいいね、どんどん力使うよ。もしこの力をもっと早く使ってたら、お父さんまだ生きてたかも。しゃあないよ、それは無理だった。そもそも知らなかったろ、その力制御できなかったし。でもおまわりさんはああなった。おまわりさんね、この力は呪いなんだよきっと。多分、いや、何があったかわからないだろう。それにお前のせいじゃないよ。そうだよ。ああ。大丈夫かいな。心配しないで、平気だよ。優しいね。腹減ってそうだな。お前は？いつも空いてる。なら飯にすっか。作るからさ。ご飯作りますか。うん。マッシュを待たせないでね。オッケー。薪にストーブを入れる。はいはいはい、火を起こす。薪をストーブに入れる？これ入れてんのか今。で、火をつけるのね。ライターどこ行った？ライター、薪ストーブに火を入れる。ライターショーの荷物、あ、ライターあった。はい、あったまらないと。ピーススカバ号は寂れた惑星に近づき、うるせえ。あ、待って、そういえば荷物さ、俺いっぱい食ったからさ、パクった荷物ってどれなの？今日は一体どんな悪事を企んでるんだ？手紙？ブロディどうしてんだろう。あ、ブロディの手紙か。あ、そっか、ネットがない。こっちは？うん、ダニエルには見せたくない。え？まあまあいいや。さあ火つけますよ。はい、スキップ。で、綺麗な鍋を探す。よいしょ。お腹すいた。ちょ待ちなさい。飯でも作るかな。こっちに鍋があったはず。腹減った。ピザをここまで飛ばせたらな。どこ行ったかな。これか。だ、何か食わせよう。くたくただろ。これな、これブロディからパクったパーカーらしいわ。極悪だね。どんどん悪くなってってるよ。ここ何週間、夕食の準備。ダニエルの力はすごく強くなった。真面目な顔してるな。もういないなんて
父上。寂しくて胸が痛くなる。わかるよ。思い出していいんだからな。水を足す。おい、水を置いといたからな。体洗っとけよ。あれ、これ夕食の準備ってどうやるんだっけ。綺麗な鍋を探して、あ、なんか出すんやったっけ。あ、これか。はいはいはい、選ぶ。悩むな。全部一緒やん、バカチン。夕食作るよ。はいはい、食事を作る。あとは出来上がんの街か。あの人すごいな。この調子だと車とかもすぐ動かせるようになるんじゃないか。そう思う？まあやんない方がいいけどな。とにかくすげえ上達だ。僕の他にもいるのかな。おかわり入れる。マッシュルーム飲みたいか。さあ飲みな、マッシュルーム。よしよし、かわいいやつだ。撫でとこ。マッシュ、今は撫でていいのか。現金だな。わかった。マッシュ。いや、まだだ。ラビオリ極めたからわかる。ラビオリ。ダニエルのリュック。学校懐かしいな。俺があげたリュックね。なんか変なもん盗んだ、おもちゃ。いやー、なんで松ぼっくりこんな集めてんの。ダニエル、おもちゃ盗んどる。あ、ダニエルと夕食を取るやって。あ、はい、食おう。おい、飯だぞ。飯食おう。飯、さあどんどんゲス選択知ってるよ。ラビオリ飽きた。ラビオリ美味しそうやんな、これないよりはマシ。ちゃんとした飯だぞ。食え。贅沢言うな。同じのばっかなんだもん。マッシュルーム食べる？マッシュにあげんの？いや、これうまそうやけどな。飽きるやろな、でも毎日同じ。おいおい、ダニエル、お前な、ちゃんと食えよ。はいはい。お、力は隠せって。ここには僕らと子犬しかいないのに。それを癖にしてほしくないんだよ。おうおうおう。大丈夫か。ああ、間違えた。ごめん、落ち着いた。待ったろ、いいもの見せてやる。なになになに。うん、何だっけ、何すんの。地図を見せないと。本と一緒に置いてたはずだ。見当たらないな。地図はどこだ。ダニエル、思い出した。地図どこやった。思い出した、何のこと。しらばっくれんな。俺のものと一緒に置いてた地図だよ。本の中じゃなかったっけ。知らないよ、ショーンの荷物まで覚えてない。もう俺は場所知ってるんだよ、君の中だよ。盗んだおもちゃなん、これも。絶対触りたくねえ。怖っ。マッシュ、ほらマッシュ、あっち行け。ほりやん、強く言う。世話してやってるのに、マジかよ。どんどん嫌な兄貴になってく。マッシュ、マッシュルーム、どうも。わかった、お前がボスだ。はあ、父さんよくやるか。はい、地図ゲッチュ。ショーン、外に誰かいるよ。なんだ、いつからだ。くそ、お前ダニエル、お前またびっくりしたわ。お前引っかかった。
2回目やけどびっくりしたお前このガギ。バカなことすんなガギ。おいバカなことすんな。いいじゃんショーンのビビリ。ガチギレショーン。力を悪ふざけに使うな。ガチギレショーンです。さあ地図見ようぜ。よしそろそろここを出ようと思う。お前は良くならないし備蓄も底をつく。いやだ僕平気だし。あらあら。ただの咳だもん。もうずっとその調子じゃんか。ここから出て薬を見つけないと。ほら薬ここだ。ビーバークリーク。ビーバークリーク。ここにカレンの俺らのばあちゃんたちが住んでる。そうばあちゃん。それでそこに行けば二人が助けてくれるはずだ。なんでいつも逃げてばっかりなの。それはね。それにもし嫌がられたら。他に選択肢がない。そんな風に考えるな。他に選択肢なんかないんだから。ネガティブショーンだよ、うん、どんどん悪い方に選択してる。でも変に思われそうで化け物だとか。お前なら大丈夫だよ。じいちゃんいい人だし可愛がってもらえるって。うん分かった。でもマッシュルームにも聞こう。仲間だし。どう思う。あんワンワン。いつ行くの。明日だ。いいんやあれで。早い方がいい。先は長いからな。じゃあ最後の夜だし楽しいことしよう。なんや。サイコロゲームとか。僕が勝ったらリュックに絵描かせて。いいけどゲームに勝つのは俺だぞ。それはないよバカショーン。なんやとお前。誰がバカショーンや。よーし。これぞ。船長負ける覚悟はできたかい。これ前負けてんな。油断するなよ相棒。さてさてこれよう分からへんなルールが。6と5と4が出ればいい。さらったぞお前も終わりだ。どうかな。船にする。この船は俺のだ。こう行こう。あぴょん。まだダメか。スコアなしみたいだね。ぴょん。ちょっとサイコロゲームいいや。サイコロの。なんだよ。へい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 。もう。ほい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 。でもいいからこ。え、バリ切れてるやん。今度はもっと。おい。ぜ。おい。おい。なんなんだ。み、どっちもめっちゃ切れてる。よし。フルシップに貨物満載。え、フルシップって。叶わねえだろ。運が良かっただけでしょ。え、わしの勝ち？じゃあこれ、すべて在庫について。大量だ。ああ、いいスコアじゃないけど、次はうまくやる。見てろ。これどっちが勝つんや？やってみれば。スコアしない。お願い。ほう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 。はあ、雨だ。長いなこのバトル。うん、いいね。ポイン。よし。ポイン。六来い。ポイン。ええ。ルシップもスコアもなし。ダメだ。な、ぼ、勝ち。ね。もう遅い。終わった終わった。そろそろ寝るぞ。漫画読み終わってから。そんな呼ぶんじゃねえよ。おしっこかな。マッシュルーム。そうかもな。散歩させてくる。タバコ吸うんでしょう。ほんとキモい。そうだな。タバコは悪だ。でも最後の夜だし。ちょっと一服しとかないとね。別にいいだろう。よしマッシュ。待たせて悪かったな。いや寒そう。
日本の冬より寒いやろうね。ショーン、いや悲しいなこれ。あー、ハッピーエンドはないんかな。俺のやつはまあでもハッピーエンドのなったんかな、あれは一応一周目のやつは。もうこれはもうバッドエンドやろうな、確実に。いっちゃん最悪なエンディングが見れそうやな。ツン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 。ショーンもやろうとしてる。いやーちょっとなんか辛いな、なんかすごい悲しくなってきた今。ほらな、文字出すのもいいのよね、このタイミングとかも完璧。もうこれマジで映画化とかせんかな。映画化したら泣けるな、これ確実に。ゲームってすごいよな、映画とかドラマにはない、なんかちょっとあるよね感動が。なんか自分で操作してるから、なんていうかな、自分が体感してるような感じになるよね。映画とかはもう作られたシナリオを見るだけやけど、まあこれも作られたシナリオやけど、ちょっと自分で選択できるっていうのがちょっといいよね。だからゲーム好きやねんな僕。映画も好きやけどな、自分で選んでいけるっていうのがちょっとたまらんよね。あー、眉毛太いな、こんな太かったっけ。ダニエル、もう君の笑顔は見れなくなるのかな、極悪ダニエルになって。今もう結構極悪系になっていってるからな今。朝になりました、運命の朝、出発の朝。うーん、来てしまったこの日が。おいダニエル、調子どうだ。最悪、この日が今行く。来てしまったよということで、今回はこんなところで終わりたいと思います。皆さん今回もご視聴ありがとうございました。以上ゴリラスタジオでした。バディ。